できるだとジョンです。というわけでね、今日もね、アップデート情報やっていきたいと思います。いきなり目に飛び込んでくるのがこちらなんですかというところなんですけど、クラロワやってる方はね、イメージめっちゃつくと思うんですけど、オーブンがなんとクラクラにやってまいりました。イメージもクラロワのオーブンと全く一緒だと思ってもらって構いません。もう、能力的なものもほぼ全部一緒です。これだけで伝わった人もいるかもしれませんが、今日は2大トピックスがあるんですけど、1台目、1つ目が常設の新ユニット、オーブンになります。で、もう1つがガーゴイルプリンスに新しいギアが追加されます。こちらの2大トピックスで今日はやっていくという形で、プラスで最後にね、バランス調整とバグ修正、結構ね、この後、その他変更点的なものがあるんで、そちらも最後まで見ていただければなと思うんですけど、意外とそっちもね、大事な情報たくさん入ってたりするので、そちらも最後にまで見ていただければなと思います。で、まずはこのオーブンの方から見ていきたいと思います。期間限定で僕が選んだパックを買うことができます。概要欄から。ヒーローの本2冊に神羅の晩鐘、大工のポーションとかなりお得なパックになっております。ぜひチェックしてね。はい、こんな感じでね、右下ですね、一番右下、18枠、レベル4まで上がるもの、こちらの情報を見ていきましょう。オーブンというわけで、動きません。シューターみたいなイメージで考えてもらえればいいかな。設置したこのオーブンから、このファイヤースピリットがね、飛んでくんですけど、このファイヤースピリットがついたところに燃焼がつきます。これはシューターと同じようなイメージですね。で、ちょこちょこ攻撃を入れてくれて、で、まあイエティのミニイエティみたいなものがポカポカ飛んでって、で、燃焼ダメージをつけてくれる。で、防衛施設だけじゃなくて、通常の施設にも飛んでくれて、今ね、ほら、金山のところ、燃焼ダメージがこれシューターみたいに入ってると思うんですけど、で、これヒーローとかにも飛びます。ヒーローとか援軍もターゲット取ります。なので、飛んでったところ、そこ燃焼ダメージが追加で入っていくみたいなイメージですね。で、マックスが決まってます。22体、今、左のね、2段目のところ書いてあると思うんですけど、ファイヤーマイトが22体マックスまで出るというような状況です。まあ、説明もすごくわかりやすいですね。まあ、イメージもすごいわかりやすいんじゃないかな。これね、結構強いです。10日弊社みたいにポンって置いとくと、勝手にね、サイドカットをしてくれて、で、一定時間で、なんかその辺綺麗に切れて、18枠以上の仕事をね、してくれることが多いかなーって、今んとこ思ってるっていうところと、なんか、ドラゴンラッシュみたいな、ロイちゃんで削るドラゴンラッシュみたいな感じで、大外適当にガガガガって囲むだけでも結構強かったりするんですよね。ちょっとその辺はね、実際に前回撮った動画があるので、ちょっとそちらも後で見てってください。ちょっとオーブン動いてるところを見てもらいましょうか。まあ、実戦でどういう風なオーブンの活躍がね、されるかみたいなところも目的として見ていきましょうか。まあ、こんな感じで9時にポーンって、まあ、ちょっと2体置いたんですけど、今回は。こんな感じに置いとくと、ほっといてもなんか外周の施設がドカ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 削ってくれるみたいな感じですね。で、結構な長時間働いてくれるので、まあ放置してしばらくほっといたら切れるので、まあ目を離しておくことのできるユニットとしてはいいですよね。まあ延命なんかする必要がないって感じなのと、まあ特徴としてこれなんか回復ができるみたいなんですよね、なんか。あ、こいつじゃできないんで、ヒールの呪文ならできるってことかな。ちょっと見直すか。ドルイドはターゲット取ってくれないみたいですね。まあそれも一つ分かったところということで。こんな感じでなんか外周部のアーチャーターとか、クロスボウとかがね、来ててもほら、削ることができて。で、やってみた感覚として、このマルチアーチャーターに弱いかな。攻撃ができずに終わることが多いです。これ。飛んでるね。マルチアーチャーターをターゲット取ると飛べないことが多い。はい、こんな感じで終わると、終わる。こんな感じ。悪くないでしょ。結構強いんだよね、これがね。なんか外周部ポンポンって適当に置いとくだけで削れるみたいな、ちょっとヒール要素持ってくるか。まあ、せっかくなんで角度変えますか、次。っていうところで、まあ、さっき見た通り、ドルイドはヒールができませんでしたね。ちょっとヒーラー置いてみますか。ヒーラーもこれ、ファイヤースピリットには反応、あ、そう、ファイヤースピリットには回復とかこういうの反応しないみたいなのもあります。ヒーラーが、だからヒーラーもなんか無駄にこういうファイヤースピリットに対してターゲットを取って動くみたいなことが起こらないという形で、ヒールの呪文を持ってきてみました。ほら、ちょっとこっち側だけに書きますか。これね、回復ができるんですよ。面白いね。ヒールの呪文で回復自体はできるっていうような感じですね。もう回復されると一定時間後にファイヤーマイトを召喚しなくなるみたいな、そういう一文があるんですけど、どういうことなんだろう。普通に出せてるな。クマにはついてくんだね。というところで、まあでもね、これ、回復したところで、これ、マックス出せる量決まってるんで、これ、22体までっていう制限がありますからね、ファイヤースピリットを生み出す。なので、おそらく、
そうですね。全く同じタイミングで出さなくなりましたね。HP が回復されただけで、なんかそれ以降は、ただの置物とかすので、回復させる意味がないかなって感じですね。で、今回、3時側もね、2体置いただけでかなり綺麗に削れました。で、これはまあ、長弾逮捕とかがあるんでね、こういった長弾逮捕とかマルチアーチャーターとか、マルチ IT とかそういうものにめちゃくちゃ弱いかな。それ以外単体施設が外周置かれてるんだったら結構伸びます。さあ、続けて見ていきましょう。ガーゴイルプリンスに新しいギア登場、エリートダンベルです。パッシブ能力として最初の数回の攻撃の速度、射程、威力を強化しますというイメージなんですけど、これ、ロイヤルチャンピオンのロケットスフィアと同じようなイメージを持ってもらえれば分かりやすいかな。最初の攻撃回数今7回って書いてあるんですけど、7回の攻撃だけ攻撃速度上昇します。ロケットスピアとヘイスト薬を混ぜたみたいなイメージかな。ヘイスト薬要素はちょっと薄いんだけど、追加ダメージも770ついて、攻撃範囲11マスと結構長めに、対空砲からも攻撃を受けない距離で攻撃することができるような、そういう一瞬だけね、すごい強い攻撃を入れてくる。ほぼロケットスピアだと思う使い方でいいと思います。実際に使ってみましょう。これもう最初からでしたね。最初からすごいロングショット打ち込んでましたね、こいつ。ちょっと射程の長さ見たいので、バケモンみたいにファイヤーオーブン置いてちょっとオーブンラッシュでこの辺削ってもらいましょう、まず。おもろいね。オーブン強い。で、外周が消えたので、ちょっとね、射程的には届かないじゃないですか。いいね。いい削り。素晴らしいですね。オーブン楽しい。オーブン楽しいな、これ。カオス。こんなに実戦で投げることはないと思うんですけど、ちょっとガゴプリ行きましょうか。はい、これ。なるほどね。もういきなりか。ロケットスピアって発動タイミング選べるんですけど、そうではなくて、もう出した瞬間からこうなっちゃうんだね。なるほどね。なるほどね。ロケットスピアのダンベルのタイミングが選べないっていうのはちょっと微妙か。もうスタートからやんなきゃいけないってなると、そうなるとヒーローペットはアングリージェリーが相当一択レベルな気がするけど、これ。これアングリージェリー一択でしょ、こんなん使うならね。はい、ロングショット。だからなんか、ロイヤルチャンピオンみたいな使い方として、この、ガゴプリでとつって、ガゴプリリターンするみたいなのはもしかしたらあるかもしんないっすね。ガゴプリリターン戦術はワンチャン生まれるかもしれないな、これによって。ロイヤルチャンピオンってやってること一緒だからね、これ。アングリージェリーつけてやったら。一区画ぐらいはこうやって削ることができるかな、初手で。呪文と合わせて、リターンなりね、インビジブルなり、なんかそういうのと合わせて削っていくっていうのができたりとか、面白い使い方できそうですね、これはね。で、パッシブで最初からついてるっていうところなので、ガゴプリのね、他の能力のタイミングとは分けて使えるっていうところも、ロイちゃんとは違う利点として使えると思うので、そこの使い分け込みでちょっと考えていければいいのかな、戦術とかは。はい。というわけでね、その辺全部込み込みで、いろいろ使った要素のね、アタック全開取ってみたので見ていこうかなと思います。はい、ロイヤルチャンピオンウォークプラスで、これガゴプリですね。ガゴプリのアングリージェリー型初手からこうやってぶん殴ることができるっていう。これ強くないですか？面白いよね。ガゴプリにアングリージェリーをつけて、ロイちゃんと一緒に初手で削りを入れていく。リターンをすればね、ドラゴン編成とかも一緒にね、もう一回ガゴプリ使えて、ロイヤルチャンピオンは使い捨てで、みたいなこともできると思うんで、この使い方まあまあ強そうっちゃ強そうな感じするよね。で、オーブン戦術としてオーブンをね、マックスで入れてみました。結構ネタに近い感じで使ってます、これに関しては。が、結構強くてびっくりしました。イメージ的にはね、ドラゴンラッシュみたいな感じになる。外周部なんか、ドラゴンで削りを入れて、みたいな感じになる。で、ちょっとロイヤルチャンピオンに忙しいですね。ロイちゃんに動かされて、最後のインビジブルまで打ち切ってというところになります。うまくいけばね、またもっと削れたかもしれないんですけど、うちが忙しすぎましたと。で、今回、マックスレベル15に解放されたユニコーンも採用しつつ、マルチアーチャーターンのタゲブラシという名目で、これはオーブンを近くに置いてます。で、援軍のアイゴレがね、このファイヤースピリットで終えることができて、で、全方位こんな感じで10日弊社プラスオーブン置いて、オーブンみたいな感じで結構広くね、見ていくような形になります。これが結構おもろかった。ほら見て、
オーブンでアイスゴーレムを封殺してる。で、角度変えてオーブンポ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 ーンって置いてって、10日弊社もね、ちょっとこのオーブン追加したことで結構伸びてくれてたりするんだよね。で、全方位から囲うような形をしていって、で、あと本体はね、ウォーデンとクイーンがいるんですけど、この辺、ウォールブレーカーで誘導してあげて、この外周もさ、ほら、オーブンと、まあ、10日弊社の効果もあったと思うけど、単体の方のギアタワーだと簡単に突破できちゃうね。で、ウィズトーンのところもほら、ハイダメージであるんだけど、ファイヤースピリット倒せないので、で、オールブレーカー繋いで、みたいなことしてるとさ、これ見て、これ結構強くない？ほら。で、相手のクイーンもさ、ファイヤースピリットの数で圧倒することで、調理できちゃいましたね。で、トーム残った状況でぐるぐる回って、まあ、無駄トーム入れつつ、このファイヤースピリットにもトームがかかるので、最後のところまでしっかりファイヤースピリット届かせることができて、結構余裕の全開取れちゃって、あれファイヤースピリットオーブンラッシュ強ないみたいな。でもちょっとこれはね、レジェンドリーグとかでやるには、際くて、ちょっと慣れないと、あれかな。しっかりなんか配置見てやんないと難しいかなとは思いましたが、なんだろう、何体か持ってってサイドカット10日弊社みたいな感じで置くみたいなのも強いと思うし、これね、結構ね、オーブン無限の可能性あるし強いっすよ。結構強いと思いましたね。はい。で、最後ちょっとね、バランス調整の方も見ていこうと思います。はい、というわけでね、見ていこうかなと思います。一部ユニットの収容スペースの調整というところですね。まず上から見ていきましょう。パピーとか、ラバルーンパピー系のものがね、2枠だったのが1枠に減ります。で、スケルトントラップも2枠から1枠に変わるようですね。空中スケルトン。スケルトントラップの枠数とかあったんだろうよくわかんないけど。で、ミニエティとかフロストマイトが3枠から1枠。ビッグボーイがね、20から10枠になりましたね。で、ドルイドも16から10枠、16から10ということでね、これで何が起きるかっていうと、バネで飛びようになります。おもろいよね。ビッグボーイがバネで飛ぶとかちょっとおもろくないっていうのと、ギガボブの方ですね。が、まあこういったビッグボーイ数体とかで解除できたとか、パピーの軍団とか、まあそういったなんか、ね、この辺の奴らにより、ラッキーで解除がしづらくなったみたいなところもあるかもしれないですね。で、まあ、様々なタウンホールレベルでコストと時間の削減を実施予定。で、その他の変更点は、まあ、大工、大幅、報酬増加、壁アップグレード、まあ、壁リングとかその辺もなんかちょっと良くなって、障害物の除去は大工じゃなくて村人が担当してくれるってなると、工事中でも障害物の除去ができるようになるみたいなイメージだと思ってます。で、スーパーチャージ完了の通知に適切な、なんか、まあ、この辺の多分バグ修正やな、完全に。あって、チャレンジやった時にグランドウォーデンのソラリク変えても影響しないように。ちょっとありがたいわ、これマジで。チャレンジやった後切り替え忘れ、発してたから。ユニットがアーミーキャンプの、なんかよくわかんないけど、そりゃそうやろって感じですね。ヒーロースキンのレイアウトを更新。なんかこの辺もなんかそんなにあるかな。ユニットランチャーランドエフェクト改善。まあそんなに影響なさそうですね。うん、これもよくわかんないんですけど、シーズンチャレンジのアップグレード。はいはいはい。って感じです。まあ見た目の問題と。バグ修正、シーズンチャレンジの自動アップグレードが特定の状況で機能しないので、そんなに大きくなさそう。これもゴールパスの UI、そんなに大丈夫そう。外見変更アイテムの購入キャンセル後価格表示されなくなる問題も、まあ、マジなバグだね。そんなに影響なさそう。見習い大工のタスク、まあ、この辺も大丈夫そう。なんか重要そうならないかな。重要そうなものはないかないな。特にないな。ヒーローホール。特にないね。ヒーローホール、アーミー、エメラルド。よくわかんないね。これも、すごい見た目のバグだね。チャレンジレベル。これもさっき言った通り、カゴプリが防衛。じゃもうすんごいちっちゃいね。ガーゴイルプリンスが防衛ルートを決定するとき、地上の経路探索を使用してしまう。そうだったんだ。なんか壁とかを、なんかヒーロー、あれだね、キングとかと一緒で、ガーゴプリも空飛んでるくせに壁とかを考慮して、最短距離で向かってなかったってことだね。まあ、その辺が若干変わりますよっていうところですかね。うん、これもなんか変わらんわ。バグ修正そんなに今回は大きい変更的なものはなさそうですかね。はい。ってなると、まあ今回、紹介しました。オーブンとね、ガーゴイルプリンスの能力っていう、ギアのところがね、やっぱ2大トピックスというわけで、今回はこんな感じで終わろうかなと思います。皆さんいかがですかこれ。これね、オーブンはね、結構いろいろ使い方できるんじゃないかな。
シンプルにポンって置いて特化兵士の代わりにしとくのも強いですし、メインキャラとして使っていくこともできなくはないかもしれないけど、ハードモードとかだとね、また話は変わってくると思うんですけど、あとガコプリの方はね、これまたちょっと、アングリージェリー多分必須級だと思うんだけど、これをね、使った新しい戦術っていうのも生まれてくる可能性が大いにあるかな、リターン系の戦術で。ロイヤルチャンピオンのロケットスピアと、ガーゴイルプリンスのこの新しいダンベルと、ファイヤーボールとジャイアントアローとかサッカーボールとかね、もう遠距離ボカボカ系をたくさん使うみたいなね。そういったなんかもうギアだけで削って残りのユニットの使用、負担を減らすみたいな戦術も取れそうですよね。というわけでね、今日はこんな感じで終わると思います。ぜひ皆様のね、こういう使い方とかね、面白そうな提案とかあれば教えてください。チャンネル登録、高評価、お願いします。また次のお会いしましょう。さよなら。